ヨーヨー、起きてっか。なんだ、ロードか。なんだよなんだよ、しけたずらしてやがるな。なんか用？用ってな、特にねえけど。今あんまり喋りたくないんだよ。だから帰ってよ。お前な、らしくないぞ。何八つ当たりしてんだ。しょうがねえな。ほらほら。イラついてるときは食って寝るのが一番だぜ。座った座った。これ全部ロードが作ったの？まさか俺が料理なんてできると思う？思わないだろ。実際そっち方面の才能は皆無に等しいからな。俺買ってきたんだよ。珍しいね、ロードが食い物にお金使うなんて。たまにはたまには。ほら、こういう甘いのはお前の担当な。うわ、チョコがいっぱい。あれ？好きじゃなかったっけか。チョコレートは好きだけど、甘いものばっかりだとな。他にないの？俺のは酒のつまみばっかりだからな。それでいいよ、それで。ああ、これはダメ。サキイカは俺の好物だから。なんだよ、ケチケチ。ピーナッツやるからそれで我慢しろよ。でもどっちにしろお腹にはたまらなくない？食いすぎで腹壊したら元も子もないだろうが。腹八分目にしておけよ、太るぞ。ロードよりは太くないゆうだ。おうおう、言ってくれるじゃねえか。このナイスバディを目の前にしてよくも言えたもんだな。って太りたくてもサイズ変わらないんだけどよ。え、そうなの？呪いのせいなのかわからねえけど、痩せもしないし太らねえよ。一時期チャレンジしたけど全く効果なし。チャレンジしたんだ。ちょっとでもこの顔が変わればいいと思ったんだけどな。ま、そんな甘くねえってこった。ずーっとこうお綺麗な顔のまんまだよ。ロードはその顔嫌いなの？そりゃ俺の顔じゃねえからな。さすがに慣れたけどよ、最近は。でもどうして女の子になっちゃったんだろうね。俺が女嫌いだったからじゃねえの？え、嫌いなんだ。だってよ、ビービー泣きわめくし、うるせえし、筋肉はつかねえし、弱いし、いいとこねえじゃん。力じゃとても男にはかなわないしよ。まあそうだけど。奈落は力のないやつは搾取される運命だからな。女は女である限りそこから抜け出せない。実際面倒だしな、いろいろ。でもそれでも女は強い生き物だけどよ。
腕っぷしの方じゃ勝てなくても頭で戦うやつは特にな。ふん。まあお前にはまだわからなくていい話だよ。早い早い、お子様には。なんだよ、そんなことないよ。ほんじゃ試してみる？王子様。え、ほらな、まだまだお前には早いんだっての。まあ急いでもいいことなんかないさ。お前は未来を夢見て寝るのが一番いい。どうせいつかはそういうことができなくなるんだから。ロードも昔はそうだったの？俺だって子供の頃はあったからな。あんまりいい時代じゃなかったけどな。それでもいつかって思ってた。そのいつかって来た？お前が勝って王様になれば来るぜ。なんてったって王様の部下だもんな俺。出世出世。そっか。でも別になりたくなきゃならなくてもいいんだぜ。王様ってのは窮屈そうだからな。でも俺がそうならないとロードは困るんでしょ？困らせたっていいんじゃねえの。そりゃ多少は怒るだろうけどよ、そんなのはお前には関係ないじゃん。生き物なんてのは勝手だからよ。そんなこといちいち考えていたら食われて終わりだぜ。わがまま結構、卑怯結構、それは正直ってことだからな。正直に生きろよ。お前にだってその権利はあるんだぜ。いいのかな、そうしても。俺はそう思うってだけだよ。そうじゃない奴らもいるだろうけどな。怒るよね。だろうな。ま、そういう時は俺に言いな。サクッとどこかに逃がしてやっから。そういう仕事なら俺得意よ。そうだね。もしも逃げたくなったら相談するよ。おう、任しとけ。まあでもお前みたいなやつにそこまで責任持たせるのも不甲斐ないけどな。お前見てると俺もそろそろ大人にならなくちゃなと思うよ。そろそろ潮時なんだろうな。うん、ロードは大人じゃないよね。何を？自分で今認めたのに。ふん、全く成長が見えるところが毒舌かよ。悪い影響ばっかり吸収しやがって。ロードのせいだよきっと。やっぱりそうか。しまったな。俺か、俺のせいか。うん、だって一番一緒にいたのはロードじゃん。そういえばそうか。うん、なんかすげえ失敗したような気がする。まあなんだ、これからぼちぼち矯正すりゃいいか。一緒にいるんだろうしな、これからも。あ、王様になってもちゃんといるの？特に行くところなんてないしよ。それにもうこの呪いも解く気がないし。え、いいの？
まあ、それはもういいんだ。忘れないことにしたからな。それじゃあ、俺はそろそろ帰るぜ。腹もいっぱいだしな。うん、俺も。ほれ、サキイカ余ったやつはやる。もうお腹いっぱいなのに。食いもんは粗末にすんな。食え。うえ。それじゃあよく寝ろよ。歯磨きもしろよ。また明日な。うん、ありがとね、ロード。バーカ。なんだありゃ。あの山のあたりからなんか魔法が飛んでるよ。すごい力だ。もしかしなくてもあれが王の印の力かよ。お前が受け継ぐはずだった。けったくそ悪いな。遊んでやがるぜ、あいつ。何が目的だ。わからない。でも多分サフィーたちはあそこにいる。きっと。こいつはすごいな。なるほど。これなら奈落王がこの世界でずっと君臨し続けられた理由もわかる。こんな力を見せつけられたら従うしかないだろうよ。天井が奈落を放っておいた理由もこれなら納得できますね。普通の天使がいくら束になってもこの石の前には塵同然です。正しく王、神である印だな、これは。楽しそうですね、ジェイド。お前もやってみるか。そんな顔するなよ。悪趣味なのは認めるさ。随分焼けましたね。これじゃきっとここの場所も彼らに分かってしまいますよ。この近辺で残っているのはこの山だけです。望むところさ。え？この石は確かに俺たちに力を与える。天井に勝利を呼び込むことだろう。そして俺たちはあの場所に帰る。でもそれだけじゃ奈落は滅びはしないだろうよ。あいつが生きている限りは。ジェイド。なんだ。あなたはためらったりはしないのですね。何をだ。いえ、何でも。ためらうほどの未練を残す奴がバカなのさ。どうせ滅ぶ国の命に心を移して何になる。そうですね。あなたの言うことはいつもまるで神様のようです。そういうお前は天使の中の天使だな。矛盾を知りながらもそれについては考えず、答えが分かっていても解こうとしない。まったく下船よ。どうしてお前は落ちてきたんだろうな。天に戻れば分かりますよ、きっと。そうだな。全てはあの空に戻ってからだ。
へ行くのかは分かってるよね。もう、もうすぐ開くぞ。長かったな。やっと足なんか使わないで済むようになる。まったく不便この上なかったぜ。ジェイド。なんだ。あなたは天井が好きですか？いきなり何を言い出す。奈落に落とされて随分の時間が経ちました。私たちが犯した罪を思えば当たり前のことではありましたけど、でも落とされて初めて気づいたこともあります。天井の者たちの身勝手さや欺瞞、疎まれるべきはずの差別意識。私も最初は奈落のありようには嫌悪しか感じませんでした。でも今は違う。悔い改めるのは私たちの方じゃないかと思うんです。お前帰ってからそれ言ってみろ。またあっという間に落とされるぞ。ジェイドにとって奈落での日々は苦痛な罰でしかなかったのですか？少なくとも今の私の心には楽しさしか残っていません。じゃあお前は残ってみるか。今や俺たちはあいつらにとっては裏切り者だ。今さら受け入れてもらえるとでも思っているんじゃないだろうな。それはそうですけど、俺は天井に帰りたい。ずっとそれだけを支えに耐えてきたんだ。俺の居場所はここじゃない。お前には楽しい思い出ばかりの生活も、俺にとっては地獄の歴史さ。ジェイド、まさか今さら降りるなんて言い出すんじゃないだろうな。奈落には神は存在しないのでしょうか？私たちが信じるあの方のようにこの国を守る誰かはいないんでしょうか？そんなことを知って何になるんだ。私たちと彼らのどこが違うのでしょう？羽のあるなしだけじゃないですか？あるなしが大きな違いなんだろうさ。飛べるか飛べないか大きい。けれど心は変わりません。そんなことばかり考えているとまた落とされるぞ。お前、お前の感じている疑問なんて俺はとっくの昔に知ってる。そして出した答えはこうさ。同じだと思ったらいけない。ジェイド、こいつらゴミだ。俺たちに滅ぼされ死んでいく生き物。俺の望みのため犠牲になるもの、それ以外は考えない。形なんて認識しない。心なんてどうせ見えないんだ。つかめないものなんか俺は知らない。天使どもだってそうだ。同族だなんて思わない。ただのゴミだよ。あなたはどうして。それじゃそれ以外に正気を保てる方法があるのか？あるなら言ってみろ。どうせないくせに。
本当に坊ちゃんだな。演技でなく本当にそう思うよ。いつまで経ってもお前はそうだ。いつまで自分に正義があると思っている。罪なき子羊ならこんなところに落とされやしないだろう。いい返せもしないなら二度と俺にそんな問いを仕掛けるな。目障りなんだよ。それでもあなたも傷ついているんですね。うるさい、黙れ。少しだけ安心しました。さあ、準備完了だ。扉を開くぞ。はい。裏切るなよ。俺の言うことじゃないが。ええ。開くまでに、あいつらは来るかな。来ますよ。あの人たちは。きっとね。そうだな。それまでは私たちだけで昔話でもしていましょう。いずれ離れる土地だけれど、ひどく長い時間を過ごした土地ですから。そうだな。あいつらの居場所わかった？ちょっと前に町を一つ焼かれた。絶対あの石だな。町の奴らの中には力を見せつけられてあっちを支持しようとするバカもいる。そうなんだ。だけどまだ俺たちの方が手駒が多い。力が放たれた方向からある程度の位置は目星をつけてるぜ。行くならすぐに準備はできる。ありがとう。誘ってんのかもしれねえけどな。お前は仮にも奈落王の後継者として数ヶ月この世界で過ごしてる。お前を殺さない限り奴らは枕を高くして寝られねえだろうし。そうだね。出かけるのか？あそこへ。うん、勝てるかどうかはわからないけどね。でもあの石を放っておくわけにはいかないよ。そりゃそうだな。まあどのみち決着つけるなら早い方がいい。誰が上で下かってのはちゃんと決めておかないとな。ついてきてくれる？俺以外の誰が行くんだ？ありがとう。俺がお前を守ってやるよ。安心しろ。うん。ここにいるんだな、サフィルス、ジェイド。関係のない奴らにまで力を使うなんて間違ってる。サフィー、ジェイド、王の名において、印はあの石は返してもらう。奈落王の名において。よし、行くぞ。おーや、真っ先に死にたいのはどいつだ？
くらえ。チーミルゾーてめえら。やったな。はあ。どこ刺さっても知らねえぞ。これでどうだ。許さねえ。これでどうだ。どこ刺さっても知らねえぞ。いて、何しやがる。知らねえぞ。くらえ。はっ。いて、何しやがる。よーし、行くぞ。はっ。いてててて。力を持つ者よ、俺の元へ来い。チーミルゾー、てめえら。Thank you.
これでどうだ。ぼーっとしてると危ねえぞ。はあ、どこ刺さっても知らねえぞ。どこ刺さっても知らねえぞ。うわ、はあ、血見るぞてめえら。これでどうだ。はあ、いてててて、くらえ。はあ、やったな。チャンスだよロード。ああ、同時にお見舞いしてやろうぜ。二人の力を見せてやる。え、勝ったぞ。よっ王子、頼もしいね。そんなことないよ。ありがとうロード。ただの天使に俺が止められると思ってるのか。出てこい。俺を待っているんだろ。